S&D です。今日はフローターサーブのトスはどうやって上げれば一番打ちやすいのかを検証していきます。いろいろな上げ方を試してみて、自分に合った上げ方を見つけていきましょう。サーブのトスは片手で上げても両手で上げてもどちらの手で上げても OK なので、ぜひ自分に合った形を見つけてみてください。フローターサーブの基本などは別動画でたくさん配信していますので、ぜひそちらもご覧ください。トスを上げる際のワンポイントは、右利きの方は両手で上げるにしろ、右手で上げるにしろ、左手で上げるにしろ、少しだけ右肩の前にトスを出してあげると打ちやすいと思います。右手1本で上げると、私の場合右利きなので、上げたらすぐに引かなければいけないので、ここの引く時間が短くて打ちづらさを感じました。あとは少しこの感覚が詰まってしまって多少打ちづらいかなと思いました。両手トスはトスがすごく安定するので、トスがうまくいかない人にはすごくおすすめだなと思いました。ただこれも握り手を使ってしまうので、上げてすぐ引かなければいけないので、そこは少し難しさを感じましたが、トスの安定具合は一番やはり両手の方がいいかなと思います。片手の左手のトスは、トスの質的にはやはり両手よりも少し安定感に欠けますが、上げながらもうすでに右肩を引いて助走がつくので、その点はすごく打ちやすいです。やってみた感想は、トスがなかなか安定しなくて入らないという人は両手投げがおすすめです。なかなか力が入らなくてサーブが入らない方は左手投げがおすすめかなと思いました。ただ慣れがあるので、私の場合はずっと左手でトスを上げて打つというのをやってきたので、ある程度たくさん練習を重ねて自分の形を見つけていくのが大事かなと思います。ぜひ参考にしてみてください。おすすめ動画はこちらです。チャンネル登録はこちらから。また次回の動画でお会いしましょう。